こんにちは、科学のお姉さんこと五十嵐美希です。さあもうすぐクリスマスですよね。ということでクリスマスツリーを用意しました。じゃんって何も飾りがないのでなんかちょっと寂しいですよね。なので今回は科学の力を使ってこの飾りを作っていきたいと思います。さあどんなものができるのかな。それではレッツサイエンス。それではまず使うものをご紹介します。はい、まずはストローです。続いて、はい、ハサミ、糸、クッキーの型、いろんな形があるね。好きな形を用意してね。続いてモール、じゃーん。そして塩水を入れるタッパー、入れ物、ここに 100ml の常温のお水を用意しました。今からここにお塩を溶かしていきます。小さじの計量スプーンを使って何倍ぐらいでお塩が溶けなくなるのか今からやってみたいと思います。どれぐらい溶けるんだろうねお塩って。みんなも予想してみてね。一杯だけだともうあっという間に溶けちゃいましたね。じゃあ次どんどん入れていきましょう。2杯目、次は3杯目、4杯目、5杯目。なんか全然いけちゃいそうな気が。お、なんかちょっと溶けにくくなってきたかな。おお、まだまだいけるの。じゃあいっちゃいますね。次が8。あれ？だんだんちょっと溶けにくくなってきたかな。溶けろ溶けろ。塩との戦いだねこれは。塩、おー溶けなくなってきた。そろそろ限界なのかな。おー、いけた。溶けました、8杯。そんなに溶けるんだね。よし、もう一杯いってみよう。9杯目。よし、いくぞ。もうちょっとこれ以上は溶けなさそうだね。ちょっともうこれが限界かな。さあこれで溶けなくなりました。今9杯入れてそこで溶けなくなったんですが、みんなの予想は当たりましたか。モールを好きな形にしていきます。まあ、このようにぐにゃーんって曲がるので自分で好きな形を作ってもいいんですけど、まあ、私のようにちょっとそういうのが苦手な人は、まあ、こういうクッキーの型に沿わせる形でやるととっても綺麗に作ることができます。ではまずは星でやってみたいと思います。こんな感じで沿わせて沿わせて、あ、綺麗、星。してこの辺はぐるぐるぐるっとちょっと巻きつけてみようか。
おお、綺麗な星ができたよ。なんか目大きく見える。あ、そんなことない。そんなことないね。はい、できた。グッズ完成。では次はこの上にストローを置いて、そしてここからこの黒い糸でこれを垂らすようにするんですが、ちょっとその長さを合わせて結んでいきます。はい、これを全部につけていきます。よし、できた。この中にさっき、溶けなくなるまで塩を溶かしたこの塩水を入れていきます。いきます。ひたひたになるまで入れていきます。それではこのまま 2,3 日置いておきます。どうなるかな。
Okay.